一言ね。もうそんなスッと出てくるんすか。ちょっと待って、漢字が分かんねえな。どうしよう。漢字忘れちゃったよ。ひらがなでいいじゃないですか、もう。ひらがなで。ね、それが出てこなかったんですか。この漢字が出てこなかった。出てこなかった。これが。無ですね。無てれんで、普通じゃねえか。出てこないですもん、なんか、似たような感じじゃないですか。そうだね。まあ、無だよ、無。お前は。無力だし。なんもないってこと。そう、なんもない。なんも出てこない。無力。無力です。力もなけりゃ。金もねえ。充電ちゃってるよ。とりあえずアルコール入んないと基本は引き出てこない。そうっす。基本的に。そうっすか。変にギャップがないんじゃないですかね。どうす普段も。まあそんな感じですね。特にここの仕事場に来た場合はあれですね、本当にしっかりやってます、仕事を。仕事、仕事、仕事人って書いてあったな、俺。そう。変えようか。いや、もうここで 出たらもう出れせえじゃないですよ。サッカーから離れたらもう冷静じゃないですよ。全部ダメなんじゃないですか。反則ばっかですね、とりあえず。ファールばっか。ファール、そう。ファールばっかして。もう後ろから削りっぱなし。おお、そういう感じね。ねえ。なんだ。これ一度合ってるよな。漢字ちょっと覚え、もうダメだな。いいっすか。はい。ツワツワ暇人なとこ。暇人ってこれ合ってるのかな。合ってる。左側が ここが違うんだよ。こっち口じゃなくて火ですね。あ、そうなの。せーの。はい。ツワで俺、暇人なとこですね。暇人って、まあ、とりあえず呼んだら常に来るみたいな。嬉しいことさ、大概よじゃない。なんかこのね、なんか俺という人間はあんま見られてないところが。まあ、切なさもあり。まあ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 。いやー、しょうがねえみたいな。いただきますみたいな。すごい暇なんですよ、だいいじゃん、お前器なんて。お前の口からそんなことが聞けると出ちゃった。これは器でかいなみたいな。とね、まあ絶対おごってくれる。おい、放送できねえだろ。二人で飯行ってもなんかもう方法ね、パパッとパッと。じゃあもうごちそうさまは基本的に言わないでみたいな。そう、もうそんなかっけえじゃんみたいな。まあそれが上の人たちからのこう習わしで来てるので。そうですね。それはやっぱだんだんそうしっかり、そうとこやっぱついていっちゃうよね、後輩も。直してほしいとこ。ああ直してほしいとこあんまねえな、それは。なんか別に、なんかもう全部可愛く見えちゃうな。全部もう可愛すぎるとこ見えない。ふざけんな、バカ野郎。ああ、酔っ払った時にあるあるある、たくさんあるよ、そんな。いいの、そんな。え、なになになに書くんすか、何書くんすか。怖い怖い。お前そんなの普通によく言われるだろう。え、なになになに。ああ、わかるでしょ。ああ、俺、そうですね。俺はそうですね。俺だから、俺が飲んだ時はもうダメなんで、こっちからこっちじゃないですけど。あ、まあ、
寝るとこだよ。すぐ寝ちゃうんですよ、なんかもう一定量を超えると。だから汗かかんとダメなんですよ、これ。汗かいたら大丈夫です。そう、え、それはいろいろあるじゃないですか。走り回ってますよ、こいつ。飲みながら二人で行った時はさすがに寝ないよ、そこは。あ、二人で行った時そんな飲まないから。